ちょっとじゃあいきますね。はい、皆様こんばんは。4月4日月曜日、第284回のしゃべくり真っ白の時間がやってまいりました。今日の松代はですね、朝から雨が降っておりましてね、昼頃ようやく上がりました。今はもう止んでおりますけれどもね、松代でひな祭りっていうのがですね、昨日の日曜日まで一応やっておりまして、それで、一応終わりました。はい、結構にぎやかでね、いろんな方が見えて街の中散策していただいたというふうに感じております。今日のゲストをですねご紹介いたしますけど、一応ここに3名様お呼びしております。寺町、松代町に寺町にありますね交流施設なんですが、こういった寺町商家ですね、ここで箱膳ですね、この食事体験の会を企画したですね、松代箱膳の会の方々なんですが、会長の村松雅子さんと、はい、副会長の白石脇子さん、それから山野井陽子さん、この3人さんです。今日はよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。さてですね、初めに村松さんにお聞きしますけれど、ですね、箱膳の会っていうのはどういうあれなんでしょうかね。はい、箱膳の会はそもそも江戸から昭和の初めの頃に盛んに個人で使われた箱膳というものを今一度見直して、食の大切さやら食事のマナーを勉強できる、そういう体験を広めたいと思いまして作りました。そうなんです、はい、これまたいつ頃会を発足されたんですかね。会は今から1年半ぐらい 前、平成26年の11月ですね、立ち上げは。なるほどね、はい、これもあれですかね、これ見れば箱膳の募集みたいな形、ね、はい、はい、住民自治協の方からのこのチラシに皆さんが、ね、はい、集まってきたんですけど、4点ばかり目玉というか呼びかけがありまして、はいはい、まず日本食の調理やらマナーがお勉強できますっていう、はい、そうです、はい、あとは観光でお見えになった方に、まあ、松代の良さを提供したいということで、元気な松代の町づくりに頑張るようにっていうのを、あと一つ、もう二つありますね、仲間づくり。仲間づくり、はい、近くにいてもなかなか仲間できない、そういうのもあって仲間づくりをやります。できるように、はい、最後このおまけだね、おまけ、おまけというか、メインというかそうだね、若干の手当てが支給されますという、うん、もうこの太字で書かれた文字に惹かれた方も何名かいると思います。そうですか、はい、そういうメンバーが集まりました。そうです、はい、皆さんみんなそうですか、お二人。そうですね大体そんな感じ、はい、はい、分かりました。あとですね、今これちょっとあれしたんだけども、まあ、これ皆さん箱膳の会のあれでやったんだけども、前回あれですね、真田邸でやられたんですよね、はい、うん、その時ですかね、これ、ね、14代当主の、ね、おいでになって、まあ、皆さんとこれ記念写真という形ですけどね、まあ、そういう形ですね。そうしたらあれですかね、これ箱膳のこれ中見ていくんだけど、こういうあれってどういうあれだかちょっと見て教えて、はい、これは何も、じゃあちょっと箱膳を、ね、紹介しながら、ね、じゃあ山野井さんちょっとお願いします。いただきたいと、はい、はい、紹介します、はい、まずこれが箱膳の箱なんですけれども、はい、一応蓋の上取って、そうなんです、中がこのようになっております、うんうん、で箱自体は子供が6、7歳になると買い与えられて、はい、で自分でお茶碗をこの中に入れ終わったらしまって収納するというような、なるほど、はい、そういう箱になってます。まあ、これを使ってみんなで食べるっていう形ですね、はい、そうですね、でその中がこういう、そうですね、はい、これは何なんですか。これは今ここのお皿にあるように、あ、はいはい、鯉の旨煮なんですけれども、鯉の旨煮、はい、そうなんです。まあ、和食これ自体が一汁三菜がメインなので、はい、ご飯と味噌汁とたくあんはもうこれは決まったもので、基本で、はい、基本でそこに主菜のお魚、お魚やって、はい、あります、
あともう一つは、あとは他には大きなものには煮物が、これかこれかこれですね、はい、ですね、そういうこの煮物が入る、季節の野菜を取り入れた7種類入るんですけれども、これだってゼンマイだったね、そうです、そう、はい、はあのこれが人参とタケノコ、旬ですね、エンドウ、はい、ここなんキノコ、ごぼうか、ごぼうか、あっちがキノコかな、そうですね、あそんな形でね、はい、はい、あと今これね出てるんだけど、これは何でしょうか、それは、取り回し、この膳に乗らないもので、取り回しというのを、そうか、お皿を渡して、はい、取ってもらう、そうですね、そうですね、これは何なの、えのきなんですけれど、えのき、松代はえのき発祥の地ということで、はいはいはい、正解ですね、それでえのきを、はい、あの料理にして、ね、メニューに取り入れました、あそうですか、これが全体的なあれですね、一通り綺麗に並べたっていう形になりますね、はい、でこういつも何食ぐらいやってるんですか、お膳20食、20食ですね、うん、20食で20ぐらいでやってます、うん、あれですかね、皆さん参加し、する方って、まあ、20食なんだけど、まあ、いろんな方いらっしゃるけど、申し込まれる方ってどうですか、どんなところから来られるんですか、あこの真田邸の時でいいんですかね、うん、真田邸の時でいいですよ、去年真田邸でやった時には、うん、ちょうど4月5月が御開帳ということで、うんうん、ちょうどね、まあ、スルー駅のところが、うん、バスの、ね、乗り降りするところになったので、そこへ集まった方々が結構県外、大阪、それから滋賀県、石川、金沢、うん、九州とか、うん、県外からも見えましたし、うん、から長野市以外の遠いね、うん、大町、うん、それから佐久稲の方からも大勢見えまして、うん、その膳をみんなで囲んで食事をいたしました、うん、なるほどね、あれさっきちょっとお聞きしたんだけど、はい、ここにあるその、なんですかね、器ですか、うん、そうですね、真田邸でやるときに、うん、結局器が20揃わないんですよね、なかなかね、はいはいはい、それでちょうどうちの土蔵を開けましたら、うん、先々代のおばあちゃんぐらいから使ってたと思う、うん、おでんがちょうど20脚ぐらい、昔はね、うん、うちでみんないろんなお祝い事をやりましたので、はいはい、多分これを使ってたと思うんですが、うん、まあ、私がお嫁に来た頃は、うん、うちではやりましたけども、こういうものを使わないで、うん、業者さんの来たのでお膳を作りましたけど、うんうんうん、昔は各うち土蔵の中にしまっといて、うん、でこういうのもおもてなししたようです、うんうん、なるほどね、だからこれ多分大正時代かそのぐらいから使ってたもので、うん、ちょうど出てきまして、うん、今回ちょうどいいなってことでね、ああ、で、ちょっと利用してますけども、はい、これ実際にあれですかね、そういうお膳もあったですか、白石さん、うちはね、私はお膳はね、うん、自分が小さい頃、うん、母の実家行った時にあったお膳を見たことあった、食べてるのは見たことないんですけど、うん、だから今回誘われたのも、はい、箱膳ってどんな風に食べたのかなってっていう、食べたい、体験したいなっていうのでね、うん、さっきの募集とともにやったんですが、うん、ああ、そうです、箱膳っていう言葉を知ってても、ね、実際に食べた経験は私たちの年代はないんですよね、なるほどね、話にはね聞いてましたけどね、なるほどね、はい、あとこういう形で、これはあれですか、昨年やったのですかね、これもこれは寺町、寺町ですか、寺町でね、この間やったやつ、うん、秋で、秋やったやつ、ね、秋やったんです、去年の秋ね、これもやっぱあれですね、募集かけてやったんですね、そうですね、ほとんど松代の町内の方とか、ああそうですか、うん、近くの方が噂に聞いて、うん、ぜひ体験したいというので大勢見えてもらいました、ああそうですか、20に区切れないで22ぐらい全員を作りました、ああなるほどね、はい、これは男性が家庭やってるけど、ね、何をやってるんですか、ね、うちで松代の人参なんですけど、ね、長人参、うん、で同じ人参でも長人参を調理してるんです、うん、でこの前もね、この人参味が違うねって言われたんですけども、うん、この方が作ってるんですけど、うん、長人参、ね、長芋も同じところで作ってるんだよね、そうです、河川敷で ね、うん、ね、長いものがいいんですけど、うん、だからやっぱりそういうその土壌がいいからこういうのができるってことなんだね、うん、これを使ってやっぱり料理もやる、やっぱり地産地消ってやってるんかね、そうですそうですね、これやっぱりあれです、みんな買うっていうか、お百姓さんから直接買うんですか、今の人はもうね、これスーパーに置いといても、うん、結局長くて
嫌だって言うんでしょうがない、うちの主人、あ、じゃあこの人もね、切って、ご主人なんですよ、うちの人、あの切ってね、やっぱりね、はいはい、せっかくの長いのを半分に切って袋に入れないと、お客さんはやっぱりね、袋から出ちゃうので。あ、そう、でも昔の方はね、とっても味がいいって知ってる方はね、うん、食べていただけますけどね。下に長芋ありますけどね、そういう、そうだね、うん、そういうものを、これうまね、そうですね、うん、ちょっとご紹介したりしてますけどね。なるほどね。まあ、こちらにいらっしゃる女性は、あ、この方はね、池田先生とおっしゃっても、食にはとっても詳しいし、うん、あの、で参加された方はもうこの人のお話がまず良かったっていう感想が後から聞かれます。飾らない言葉でいろんな食にまつわるお話とかされるんで、私たちもとっても勉強になります。どういうお話するの、その何ですかね、こうやって箸の持ち方とかそんなのやるの。あ、やるんかね。やります。それも、まあ、お客さんによってですけどね、うん、あ、そうかそうか、うん、マナー的なね、うん、あの、この食器っていうのはね、和食の食器はあの、高台だっけ、高台っていうのは必ずあるんですよね、あの、洋食器と違ってここに高台があると。あ、ね、はいはいはい、だから基本的にはね、手で持って、手で持つのが和食器。あ、そう、洋食の場合にはこれがないから、うん、そこでこうそのままこう取っていただくって感じね。それがそういう基本的なこととかね、あの、教えていただいて、私たちの先生ですね、うん、で、やっぱり下にそういうのもあるのはやっぱ持ちなさいってこと。そうですね、持って食べなさい。うん、こう取ってこう押さない、こうじゃなくて、うん、持ってもいいんですよと。ただでもそういうのもいいんだよね、こうやって取って、あの、お茶碗へ取って食べて、いい、それもいいっていう形なんで、だからどちらかでいい。そうですね、なるほど、そういうお勉強もしてますね。そうですか、はい、でもそういうの知らなければ分かんないね。そうですね、教えてもらわないと。そうですね、うん、で食べるときやっぱりこれいただきますとこにあるの。必ずね欠かせないです、欠かせないですよ、はい、なるほど、わかりました、はい、あと、まあ、こういった反省会みたいなのもなんかやるんだとか言ってね、いっぱい並べてる、これやっぱ皆さんで食べてやるんです。そうです ね、反省、どう、味はどうだった、うん、お客様の反応はどうだったっつってね、うんうん、この次はどう、ちょっと塩払いとかいろいろやりましてね、うんうんうん、でいろんなお話が出たよっていうのもやりますね、うん、なるほどね。でもね、皆さん年齢的には60代だよね。そうですね。ね、山根さんは違うよね、ちょっとね。若い人います。あと3人手が入ってくださって、あ、そう、30代後半って言っちゃいけないけど、そういう人も3人ぐらいいて、ちょっと若返ってますね。あ、そう。あと50代もいます。あ、50代もいる。います。あ、じゃあいいね、平均してそういうそのあれができて。あまり年代離れすぎちゃうと意見がちょっと違っちゃったりね。でもね、若い方がいると、また若い目線でいろいろ意見言ってもらうので、とってもね、いいね、勉強です、先輩方の話が、こちら、そう、素直がいいね刺激を受けてます。あ、なるほど、なるほど、そうですか、わかりました。あと、これ、あの、前回ね、寺町商家で、あの、なんていうの、全土大会、体験っていう形でね、市民新聞さんから出てるんで、これは結構ね、あの、いろんな男性ばっかだね、これ見るとね。それはね、来て、うん、真田会の人たちが来てもらったんです、うん、さっきの殿様の時にね、うん、あ、そうそう、真田会の方も来てもらったりした時、あ、じゃあ、あの、十四代当主の幸俊さんも見えたの。見えた時、そうです、その時真田会の方と一緒に来ていただいて、ずいぶんね、あの、この、あの、お宅で、あの、そこで遊んだとかね、うん、だいぶ喜んで、うん、懐かしい食事だとかってね、感想を言ってくださいましたね。あ、そうですか、なるほどね。女性も多いね、うん、女性も多いですけど、ね、なるほどね。まあ、あれですかね、今回また、あの、春の箱膳体験というので、こういうまた募集もかかってますよね。はい、あの、もうすでに第1回目は3月26日に終わったんですけれども、うん、続けて今週末から、あの、うん、ありますので、うん、また4月9日っていうのも、はい、まあ、これもあれですね、みんな新聞だとかそういうので広報したりしてますかね。4月9日になってますね。そうだね、あ、そうですかね、はい、うん、おかげさまで。なるほどね、はい、まあ、こういったのもね、ぜひ体験して、値段が、お一人様2500円っていう形ですね。で、あといろんなものも、先ほど、あの、あってたいろんなものが出ているんで、ね、ちょっと前よりね、付加価値をつけてありますので、付加価値を、ちょっと、ね、付加価値、あの、忍ばせ物とかね、うん、あ、そうちょっと旅の人のためにと思ったけど、うん、あ、来てよかったっていう思いで帰っていただけるようにっていう、ね、うん、そういう思いを込めて。なるほどね。あとはあれですかね、今後の取り組みっていうのなんかありましたら、皆さんちょっと。今後やっぱり松代の私たちの町を元気にするのと、うん、それとやっぱり
今いろんな食の乱れがあるので、うん、ぜひ若いお母さんとこれからの世代を担う子どもたちに食の大切さ、うん、そういうものをちょっと学んでもらいたいというあの形で、あの子どもたちに箱根を体験させて、体験してもらいたいなと、うんうん、あの願ってます。あ、なるほど、はい、そしたら今度あれだね、2500円だったら高すぎるじゃん、ね、全然内容変えますね、内容変えてね、もう500円ぐらいでできるよ。あのあのサンマを使うとか、あそうかそうかそうか、それだと5月30日にはね、ミズリー州の学生さんが一応予約されてまして、うん、あそうですか、ちょっとみんな楽しみにしてます。英語はできないんですけど、気持ちでそうですね、うん、やりたいなと思ってますけどね、はい、まあ、ちょっとお時間短い時間でしたけども、まあ、ちょっとお話伺いましたけれども、まあ、あの今後ですね、真っ白な箱根の会のますますのご活躍をお祈りして、今日はこれで終わりたいと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、いいですね。いいでしょ、ね、昔の良き時代のね、うんうん、あれ中身あればもっとよかったね、うん、中身なんか食べちゃった。あ、そう、やっぱ、ね、中身がないから。そう、これからね、また宮坂さんもお酒も一緒にやれると一応、うん、お酒ないんだよ、そこ、うん、ね、残念です ね、 残念ね。お酒あるともう 100% そう、今度は作ってもらうだね。あ、そうだね、うん、そういう形で、よろしくお願いします。はい、わかりました、はい、ということで、うん、はい、はい、お知らせ、今度ですね、4月の11日、はい、ね、真っ白まちづくり研究会っていうのがあってね、はい、この間もやったんですけども、空き家対策っていうのね、あ、うん、今度はだいぶやってますよね。そうそう、やってるでしょ、まあ、長野市もね、うん、絡んできてますけれど、真っ白の魅力的な浮かし方をどうするかっていうのはね、みんなでお話ししようかなって、うん、11日の日で ね、 いいですね、月曜日ですけど、はい、ちょっとやれればいいな、はい、そんな形です。はい、わかりました。他にお知らせは、ね、うん、もういいですね。あ、いいですか、はい、じゃあ来週、来週、はい、はい、宮坂さん、あ、私ですね、うん、はい、でね、ちょっと大島さん今日見えてるんで、ちょっと見せてこちらにいらしてますね。はい、大島さん、大島さん、どうぞ、どうぞ、はい、はい、こんにちは、はい、こんにちは、来週よろしくお願いします。よろしくお願いします、はい、なんかあの、笛をなんか吹くみたいな。そうですね、民族楽器の、まあ、笛の、なんかこれ笛ですか。そうですね、もうただの筒なんですけども、なんかバットみたいだね。よくこう背負ってるとなんか釣りに行くのとかバットなのよく言われます。顔見るとさ、なんかこうな、あの危ねえと思う。ちょっと危険な雰囲気だな。はい、あの警察では言われなかったですか。大丈夫、今のところ一回もないですね。あ、それはいいけど、来週はこれ吹いてくれるんですか。ぜひぜひ、はい、これ。あ、そうですか、はい、で、これは曲ができるの。そうですね、まあ、一応まあ曲みたいのもあるんですけども、うん、アイヌの方のその森に入る時の、うん、あの森に挨拶する楽器だったりするんですけども、はい、それをじゃあ来週は吹いたりお話ししたり、ぜひぜひ、素晴らしい、楽しみですね。よろしくお願いします、はい、それではあの来週、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。楽しみに。